はい、チャレンジ GG です、今日はですね、新潟のですね、コシヒカリ、生育状況、我が家のコシヒカリの生育状況を、お伝えしてみたいと思います。今夕方6時45分、日が沈みそうな夕日が綺麗になってます。田んぼの方はね、今こんな感じです。でこの水田、この地帯、給水は、この蛇口をひねると水が出るタイプとなってます。今日はね、ポンプが、休みの日ですので、水が出ません。今ちょっとね、雨がまた当たってきました。向こうの方だいぶちょっと白くなってきたので、ちょっとしばらく雨がポツポツ当たるかなという感じですね。1週間ぐらいね、ちょっと梅雨の関係で雨が降ったり止んだりでした。田植えから割と雨は今年は少なかったですね。気温がちょっと上がらなかったっていう時はありましたけどね、雨は少なかったです。雨があると成長するんですけどね。まあでも、うち深み一回、中干しをしてですね、深水管理に移って、いましたので、今水抜きましたけども、ちょっと竹の方は伸びています。一番ね、はい、こんな感じで成長しています。これはね、少ないですよね、当然ね。これ 1,2,3,4,5,6,7,8,9 本です。ね、まあ太さはだいたいいい感じです。でこれはね、1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11,12,13,14,15,16,17,27本ですね。深水管理したせいか割とね、茎がなんか太いかなという、感じが見受けられます。で、ですね、まあ、肥料もね、見えるとこで1列ぐらいなんで割とね、まあさーっとくれたりもしましたんで、一番、手前側ねはちょっと成長を、葉っぱの成長長さは長いです。こんな感じでね、前面の方はね10センチぐらい低いですけど、一番手前の株は、長くなってます。測ってみると、あ、だいぶ長いな。待ってください、すいません。これ今根元にね置いて、これを見るとね、もう90センチありますよ。90センチ。はい。で、中の方の株通の高さはですね75センチぐらいですね。まあここは実験的にね、こうね肥料やったりして、まあ端というのはだいたいね、ここも取れる場所なんで、ちょっと肥料やって育ててますけど、田んぼ50株で、壺50株で植えています。あ、違うね、47株でここは植えてますので、若干去年今までとはねちょっと苗が少ないかと思います。で苗の方もですね、かき取り量少なくしてるんで、1本からだいたい4本、まあちょっとこう爪に引っかかるところは5本ぐらい入りますけど、まあ、1本から4本
大体が 2,3 本で植わってると思います。なので全体の株はですね、分月まあ割とね抑え気味で管理してたんですけど、先ほどのように30弱、そんな感じで、成長しています。まあところどころね成長遅いところもありますけども、株の方も思った以上に太めに、枯れた葉っぱですね、茎もちょっとこう太めでいいかなという感じで成長しています。で、7月14日今日14日です、あとね5日ぐらいすると、あの農協さんの指導では保護用の1回目の時期になるんですけども、うちは少しね、成長が遅れてるかと思います。はい、今ね、一番端の列のね成長しているところのですね、まあ大きな苗をね、1本抜いてきました。で、用水がどれぐらいできてるかちょっと見たいと思います。ちょっとね携帯で撮ってるんで、ちょっと撮影できないので、これ抜いたらまた映します。はい、今こんな感じですね、5ミリぐらいに育っていました。はい、ということで一番成長が進んでいるもので5ミリなので、まあ、一番端がですね10ミリまで伸びたら放映の時期としたいと思います。これはですね、縦あぜの方から今見ています。ここね一番端はね一本植えをしたところですね。はい、なのでまああれぐらいですよね。でだいぶこう開張してね、はい育ってます。こんな感じかな。はい、こんな感じです。